これってこと。マネ取られるの。はい。多分高い。何だっけ。大きいだったら取ってんの。英語全然映画。ロック、どうぞ大丈夫ですか。はい、ありがとうございます。はい、じゃ失礼します。はい。こんばんは、よろしくお願いします。大丈夫ですか。はい、お世話になります。すごい綺麗な景色。すごいですね。あれは何島って言うんですか。寺島ですか。はい。烏島ですか。はい。寺島。あ、いいですか。はい、ありがとうございます。すみません。小さい方が烏。
へえ。島肌がちょっと珪藻土なので、そんなに強くやっぱりないですね。なるほど。はい、なので全部島肌は珪藻土なんですけど、ちょっとやっぱり今回の地震で少しだけ崩れた。崩れちゃった。なんかあちこちなんか崩れたような雰囲気そうですね。が。もともとの場所ももちろんあるんですけれども、そんなに強い地盤ではないんですか。ですね。なるほど。この辺りはただ今回の震災でも、一部海の中が隆起したりとか、道路上もあったんですけども、比べることじゃないですけど、やっぱりちょっと地盤がもっと悪かったとかもあれば、隆起がねもっとひどかったりとかなので、そういった意味ではこちらは島自体がちょっとずれてしまったので、そうなんですか。それに伴ってやり方も多少修繕が必要で、そうなんですか。バタッとつくところもあったんですけども、なんとか修繕をしまして、震災もちょっと水がですね、断水が3ヶ月続いたので、そうだったんですか。それが一番ね、水が出ないと、そうですよね。ちょっと片付けだったり、できないんですよね。当たり前に普段は水がね使えてたのが手が洗えないとか、トイレも手洗いもされない。どれくらい休業なさってたんですか、震災の後は。3ヶ月3ヶ月ですね。じゃあその水の出ない。4月ぐらいに再開して。いただきましてありがとうございます。あとはですね、こちら滞在中は基本的にはお飲み物はすべてオールインクルーシブでございまして、お部屋の冷蔵庫、あとは貸し切りスパの中にも冷蔵庫ありますし、はい、あとはこちらのラウンジ、はい、あとお食事処のあえどころといいますが、食事処もこちらの能登の地酒なんかも数多く、かなり数多くご準備ございますので、お苦手でなければもしよかったら、大好きですが、何でもどうぞ。はい、オーダーメニューいろいろありますのでね、うちのスタッフの方でも合わせてお出ししていきますので、おっしゃってください。はい、ありがとうございます。あとは夜はラウンジが22時30分までご利用可能でございまして、夜道は8時からになりますね。はい。あとご朝食は朝8時、8時半、9時からお選びいただけますが、いかがいたしますか。走る。いや、まだ走るかもしれないね。8時半でちょうどいいかな。本当。じゃあ8時半でお願いしました。今8時半でご案内をさせていただきますね。はい。こちらもお寿司の方も能登の七尾市のお米使わせていただいてます。水もお塩も能登のもので、明日ご朝食はですね、奥能登輪島市の新米でご準備をさせていただきますので、ぜひありがとうございます。ですね、一応夜間もし何かあれば緊急の連絡先になりますね。はい、館にはスタッフはおりますので、ご安心くださいませ。あと明日最終チェックアウトが11時でございます。お時間許せばぜひゆっくりとお過ごしいただければと思います。ありがとうございます。先ほど言いました日の出の時間ですね。ちょっとこの前後といいますか、これの前からうまくいけば朝焼けが綺麗にオレンジ色の朝焼けが出てきて、今お座りのちょうど前あたりから日が上がるかなと思います。ちょっと雲がありましたら一瞬ちょっと雲に隠れることもあるんですけども、またその後しっかり出てくる。こればっかりは運。そうですね。ぜひ明日見れたらいいなと思うんですけどね。そうですね。はい、ありがとうございます。なるほど。今から4時半からご案内する貸し切りスパですけれども、お飲み物先ほどお伝えしましたございますし、バスタオル、あとは、サウナマットなどもすべてご準備ございます。はい。あとはヘアケア、ボディケアもありますね。あとガウン、水着なども置いてあります。ちょっと歯の屋外なので、一応水着貸し出しの水着置いてございまして、着用はお客様にお任せはしてるんですけど。特別室の裾というお部屋でございます。ありがとうございます。お部屋すべて能登島の町から名前を借りて名付けをさせていただいてます。
倒れますので、そうですかリクライニングして、はい。でもすごく今の季節気持ちがいいかなと思うので、どうぞお楽しみ。お風呂なんですけれども、外から温泉ではなく薬草湯を楽しんでいただくスタイルでございます。そうなんですか。こちらに当館オリジナルブレンドのハーブがですね、白い袋の中に入ってございます。サウナのスイッチがこの戸棚の中に入っておりまして、こちらのオレンジに光っているものですね。はい、こちらで温度調整していただけるんですけれども、一応上限を90度までにさせていただいております。はい、それ以上になるとちょっと火災チキが鳴ってしまったことがありましたので、はい、90度まででお願いをしております。でこちらが自動運転がですね10時間でちょっと止まってしまうので、明日の朝も入られるかなと思うんですけれども、その際はまたこちら中央室のボタンをピッと押していただけるとすぐにお使いいただけるようになっております。お願いいたします。こちらソファーの上に館内機をさせていただいております。ソファーの食堂もすべて館内着でご可能でございます。インナーも一緒に置いておりますが、こちらインナーの T シャツがもし気に入っていただけたら帰りいただくこともそうなんスパークリングワインですね、入ってございます。こちらはもちろんフリーでございますので、はい、楽しんでいただけたらなと思います。いただきますね。こちらは能登島に漂着した流木で作られております。はい。一応ラウンジのバーカウンターといいますか一枚板作っていただいた方がこれも作っていただいたんですね。はい、木の作家さんが能登にいらっしゃって作っていただきました。こちらのお部屋は当館で唯一角部屋でございまして、はい、2面に窓が開いておりますので光がかなり入ってきますので、はい、一番おすすめの人気のお部屋でございます。
その後にスパサウナがついています。少し説明をさせていただけたらと思います。シャワーは外にもあるんですけれども、はい中の方にもシャワーバス完備しております。で、女性の方は中の方がご安心かなとは思います。続いてございまして、左側は逆送迎、右側は逆送迎逆送迎の皆様。こちらガラストの中がサウナになっておりまして、現在は約65度で燃えておりますが、この後はお客様が別の手で薪をしていただけたらと思います。薪と盆栽用の黒いグローブが一緒に入ってございますので、また香りも立ちますので、楽しんでいただけたらと思います。はい。一つだけ薪は私の方でかけさせていただきます。これがサウナの。ありがとうございます。続いてこちらでまずお巻物をお飲みいただいて、はい。あ、こっち。どうも。あ、よろしく。ございまして、はい。トータルで津波と入湯で今日は20品ほどお出しする予定でございます。そうですか。はい。同じ食材でも一品2品はいあるものもございまして、結構量は召し上がれる。はい、ご飯が。実物初めてです。あ、そうなんですか。本日まずはね、加能ガニ、個人的にはそこのカニが県内の私は、好きです。他にも上がる。輪島ですとか、そういったところでも普通にあるんですけれども、そう。まずは蒸しました加能ガニでございます。上からのカニ酢かかってます。
でお好みですだち絞ってお召し上がりになってください。じゃあ長尾で取れましたブリ3種盛りでございます。3種類の味付けをねさせていただいております。お客さんも左からですね、こちらはわさびおろしに七味をかけたものですね。で真ん中がポンの味、一番右が炙りですね。こちらにおにぎりとすだちとわさびに添えてあります。はい、好みの順番でお召し上がりください。はい、どうも。こちら能登のタコの塩茹ででございます。この上にわさびをつけてお召し上がりください。こちらかぶら寿司でございます。かぶら寿司と言いまして、北陸の冬のお好みの上でも料理になってしまいましたね。なんかすごい温かい気そうなんですよ。今日はね、こちらですね、ただ白子蒸しのべっこうあんかけでございます。中にタラの白子2切れ入ってございます。もう一つはそのままわさびとべっこうあんのお召し上がりいただきたいです。はい、でもう一つはそのまま残しておいてくださいませ。一応のシャリを入れさせていただきます。そうですか。甘い味わいになるんですけど、そうなんですよ。漬物感が出る。そうなんですよ。漬物美味しいのがそれ好みが分かれると思うんですね。これは白かぶとブリなんですだけれど、結構辛みが強いドライでシャープなガリですね。なってるんですけど、金泉というお酒が奥能登の酒蔵さんでちょっとやはり被災してしまって、地震の後残ったタンクに、生き残ったタンクの中のお酒を加賀飛びというこれ金沢のお酒なんですが、そことブレンドを混ぜて作ったというお酒。
としたブリでございます。いきます。ふわふわだけないです。カニのふわふわでございます。失礼します。はい、こちら銀杏のぬかごと言いまして、ぬかごね。自然薯の赤ちゃんですね。うんこちら素揚げでございます。ちょっと熱いかと思いますので気をつけて。能登の松茸を使います。松茸の土瓶蒸しでございます。最初ちょっと熱いのでこちらで入れさせていただきます。
みますか？わびさびと。わかる。箸の方がいいですかね。ここにああ、ありますね。目で見てわかるな。大学で保険されたのか作られたのか、そういった米ですね。で、宇都宮大学の頭文字の U で大学の名。あとは21世紀のこう希望となれるといういいですねっていうふうな思いを込めて、そういった米名前についたみたいですね。じゃあ研究して作られたどういう経緯で作られたかはちょっと詳しくは分からないんですが、お米の品評会なんかに結構出されている米で、大体今日本一に輝いているお米ほとんど黒？どんまでよ。チラシで、このスプーンで混ぜてお召し上がりになってください。すごい贅沢な。すごいね。今時期七尾で取れる、カツオの仲間の一種ですね。同じ色ってことは鼻のあたりが白いような、そのようなんですね。おっしゃる通りでございます。花のマグロの漬けですね。それが先ほどと違いました千葉の勝浦ですね。真ん中というところで取れました。塩水の番組ですね。みょうが使ってませんので、とてもこうクリアな甘みの美味しい海ですね。
どうもありがとうございます。糸島の高野園さんのサラダでございます。野菜にはアマニオイルと、醤油のドレッシングをかけております。真ん中にフルーティーな人参のドレッシングになっておりますので、絡めて召し上がってください。フェードのような形したものが、それオカワカメと言いまして、ちょっとぬるっとした食感のある野菜で、栄養がすごい豊富でスーパーフードされてますね。手前へ来ていただいて赤縄南京ですね。その手前白い炙ったものですね。
じゃあマコモダケ、こちらですね。あ、こっちマコモダケという野菜ですね。はい。でその手前が万願寺唐辛子。で紫色の葉っぱがこちらの金地草というものですね。はい。その手前来ていただいてちょっとこう丸い緑色の葉っぱあるんですけれども、ナスタチウムという花の葉っぱですね。はい。こちらのわさびのような味のする葉っぱでございますね。でミニトマトを置きまして、その手前にありますちょっと特徴的なものなんです。はい。こちらつるむらさきという植物の花芽でございます。はい。そのお隣ちょっとちっちゃい可愛らしいオレンジ色のものありますが、こちらのビキーニョという唐辛子になります。オレンジ色のものですね。はい。でその手前の葉っぱ、赤い葉脈が走っているものがレトゼイユというものでして、ちょっと酸味のある葉っぱですね。でその奥フリルレタスに緑色のチリチリのですね。はい。でその奥の赤い葉っぱがこれがサニーレタスですね。でその手前に添えてあります炙ったシシトウのようなもの、これが伝統野菜の紫シシトウというものですね。炙る前はもっとこう紫色しているんですけれども、あとはこの花が食べられるお花が散りばめてあります。あ、これも食べられるんですね。そうですね。はい。こちらの黄色いものがマリーゴールドですね。あ、マリーゴールド。でこの赤と白の一輪添えてありますので、これ百日草というものですね。漢方の薬に使われるようなものでして、ちょっととても強い苦みのある葉っぱ花ですね。はい。でこの紫色の添えてある葉っぱがこちらがトレニアというもので、こちらも食べられる花ですね。その手前にあります黄色い細長いものが菊でございます。菊の花ですね。すごいいっぱいありますね。そうなんです。どれも個性的で面白いと思います。どうもありがとうございます。新米の干し貝ですね。焼きたてでございます。ありがとうございます。輪島のミーで取れたものをメニューですね。こちらを骨ごとすりつぶしてつぶれにしてございます。その上行っていただいてお漬物ですね。ナスの浅漬けと白菜と野沢菜でございます。で今日は焼き物がこちら輪島で作っていただいているのどぐろの一夜干しでございます。そちら右上行っていただいて小鉢やこちら武藤さんの絹もずく酢でございます。で今日煮物は茶碗蒸しでして紅ズワイガニを使いました茶碗蒸しでございます。でそのお隣ですね、こちらの伝統野菜の中島菜という中島という地域で採れたからし菜の一種ですね。そちらを今日はからし浸しにしてございます。練りがらしとお出汁を合わせたものですね。で下行っていただいて、こちらガラスの小鉢ですね。いろいろなお魚をこう漬けにしてあります。こちらのご飯にかけて召し上がってもよろしいですし、別でお出汁を用意しております。し茶漬け大変美味しいとご評いただいてますので、ぜひ召し上がってみてくださいませ。まだのご飯おかわりありますので、たくさん召し上がってくださいませ。どうもありがとう。出来たて熱々のだし巻きになります。こちらの元の卵を使いました。そうですね。色が濃いそうです。まあ冬場の時期になってきて、鶏も元気になってくるように卵が。夏の時期の
卵って結構水っぽいと言いますか、そうなんですね。鶏さんたちは暑くて水をたくさん飲むんですよ。なのでやっぱり、水まきの。夏の卵ってどうしても色々いい卵になってしまいます。出来たてですので暑いので気をつけてください。どうもありがとう。お出汁が、はい、だし茶漬けになります。はい、どうもありがとうございます。なんですか今。
緑のああいうブルーシート見てあったらあれがそう、んあれが治る。治るんですか。本館まだなんですね。高屋はもう全然全然ダメ。全然だめ。手も触ってない。一番手前のやったらおそらく蒸気旅館が